はい、どうもマーボス。どうも。いやみそちゅタネさん寝ましたね。そういうことですね。今焚き火しながら、一人で飲んでおりますね。いやいいですね、やっぱり焚き火はそういうことですね。向こうにも焚き火があるんですけどね、こっちは手元のね焚き火、ミニ焚き火ですね。これまたミニ焚き火がいいんですよね。そういうことです、ね。灯火のランタンね、どうですかこのね。いびき聞こえますか？いびきいびき書いておりますよね。そういうことです。いやこれで素敵な朝が迎えられるでしょうね。そういうこと、この焚き火を眺めながらね、そういうことです。それでは皆様に幸せがありますようにね。また明日もよろしくお願いいたします。それではまた。はい、どうもマーボス。どうも。こんな感じになっておりますね。自分がポーランドで、みそっちょさんのが、米軍ですね。米軍ね、そういうことですよ。いやちょっと散らかっちゃったんですがね、やりましたね。そういうこと、ね、穴熊ね、穴熊の座布団、そういうことです。あったかったですね、お尻が。で、朝ごはんはね、こちらね、カレー飯、やっぱりこれでしょね。そういうこと、簡単でいいと思います、ね。こういう感じですよ、こういう感じ、ね。朝日が
が登って。いやー、それではまた。はい、どうも。カレー飯うめえですね。カレー飯、そういうことです。うん、最高です。